こんにちは。こんにちは。はい、クレイです。今日はウォレットコムデギャルソンの新作がちょっといろいろと入荷しておりますので、そちらの方を紹介していこうと思います。はい。はい、ウォレットコムデギャルソンといえば、はい、何ですか？お財布のブランドなんですが、はい。コムデギャルソンとも、トリココムデギャルソンとも違うってことですね。違いますね。はい、コムデギャルソンっていう、まあ、皆さんご存知のブランドですが、その中にもこういろんなラインがあって、はい、ウォレットコムデギャルソンっていうのはその中のお財布のラインになります。はい、なんですけども、なんと今回いろいろ新作入荷してるんですが、はい、そちらが、はい、財布だけじゃないんです。うん、確かに、はい、今回本当に全くの初めての新作ということで、はい、ちょっとまた目新しいものが入っているので、はい、ちょっとこちらの方です。紹介していきます。はい、はい、お願いします。はい、実はベルトとバッグの2型が入っております。はいはい、まずじゃあベルトからご紹介していきます。見えるかな。はい、見えますかね。うん、シンプル、本当にシンプルなベルトです。色が茶色とブラック、うん、はい、こっちのブラウンの方は結構焦げ茶です。あんまり明るい茶色じゃなくて結構暗い茶色なので、まあ、こうパッと見る感じは多分あんまり動画じゃ分かんないかもしれないですけど、この色の差が、はい、まあ、よく見るとこうちょっとやっぱりブラウンの方が優しい感じで、ブラックはこうキリッと締まるような感じです。はい、でサイズがあるんですよ。 SM サイズ、はい、S サイズと M サイズがあります。なかなかベルトもフリーサイズのものが多いんで、 S と M があるっていうのはとってもすごく良心的。はい、で、こういう感じですね。で、S サイズがだいたいウエストが60センチ弱ぐらい、弱ぐらいの方から、はいはい、一番小さくしたら多分60センチ弱ぐらいの方から、うんうん、最大だったら多分80センチぐらいまで、S サイズ対応してます。女性はだいたいいけそうですね。そうですね。女性はだいたい S サイズ使えると思います。うん、でそれ以上の方、はい、はい、は大体80以上から、最大これが M サイズ、一番大きくて100センチぐらいまで来ます。男性もいけるやつですね。はい、これは男性、ちょっとなんか気になる人でも大丈夫です。はい、 M だったら100センチまでいきます。これ一番ちっちゃかったら何センチぐらいでしたっけ。大体80ちょっとぐらいですかね。一番ちっちゃくて 80ちょっとです。わかりました。はい、うん、です。ほうほうほう、だからパン選ぶパンツだったりとか、80で分かれ目ですね。そうですね、まあ、きっぱり80とは言い難いですけど。分かりました。はい、そのギュッとやれば全然入る人もいるし、そうですね、そのパンツとかによってちょっと違うと思うので、はい、だいたいそれぐらいです。女性はなくので S サイズ選ばれる方も多分多いですし、まあ、人によっては M サイズでも、うん、ゆったりね、ゆったり、結構やっぱごついボトム履いたりとかすると、うん、大きくなりますもんね。大きくなっちゃうので、どうしても、なのでそういう場合は M サイズだったりとかでちょうどいいと思います。はい、でも100センチぐらいまでいけるというのは、はい、穴がいっぱいあっていいですねこれ。そうですね、穴いっぱいありますね。うん、細かく調整できる。はい、細かく1,2,3,4,5,6,7,8,9,10個もある。はい、10個もあります。10段階調節可能。はい、調節可能です。素晴らしい。はい、素材は何ですか。素材ですか。はい、素材はカウハイドです。はい、はい、牛、はい、牛革でございます。はいはい、割とこう傷もつきにくいというか、うんうん、こう滑らかな感じの素材なので、こう本当にこうあんまりこう激しく光沢感とかもなあるわけじゃないので、なんかこうシンプルに本当にすごく使いやすいベルトだなと思います。このバックルもシルバーなので、男性の方とかでもすごいいいんじゃないかなと。
女性男性老若男女およ、はい、どんな体型の方でも、はい、対応しております。素晴らしいですね。素晴らしいです。お値段は12,000円、はい、プラスタックス、はい、プラスタックスです、はい、お値段的にもなんかこうプレゼントだったりとかもすごいいいですね。いいですね。渡しやすい感じです、はい、でもう一つ実はベルトが入ってます、はいはい、じゃじゃん、よよなんと、よよよよよよなんと、はい、コムデゴムデギャルソンって書いてありますね、はい、はい、ほで実は裏側がこのちょっと3分の2ぐらいこっち書いてあって、あの残りの3分の1ぐらいこっちに書いてある。なるほど、はい、はい、こういう感じの、あ、くるっとなってるってこと、はい、こう文字が分かりますかね。2個あったらいいね、同じベルトが。あ、確かに、はい、はい、こういう感じのゴムデギャルソンって書いてあるベルトです。素材はさっきのやつと一緒で、ここに文字が書いてあるっていう感じです。これも2サイズ、SM サイズあります。サイズ感はこっちと同じ、全く一緒、はい、全く一緒です。こういう感じですね。まあ、ものすごいアクセントになりますね。なりますね。かっこいいです。かっこいいね、うん、こういう感じです。こうちょっとこのサイドから後ろにかけて文字が、そうですね、はい、前はあんま分かんないですね。そうですね、前は多分普通だと思います。後ろですね、うん、はー、なるほど、これかっこいい。なるほど、はい、なんかこうシンプルな、そうですね、なんか服装にこういうベルトすると、めちゃくちゃ映えますね。めちゃくちゃ映える、映えるといいと思います、うん、ランクがちょっとグッと上がります、ね、ランクが、はい、このベルトで、ね、おー、素晴らしい。これは色はブラックのみのみ、はい、ブラックのみです、はい、気になるお値段はこちらがですね、16,000円です。お、はい、はい、ちょっとこっちよりはちょっと高い、はい、なんですけど文字が入ってる、まあ、このやっぱブランドが全面に入ってるので、はい、うんうん、パッと見た時にあ、ギャルソンだっていう。そうね、こっちはまあパッと正直わからないですけど、まあ、ね、うん、これはすごいわかりますね、はい、なのでギャルソン好きな人はぜひ、はい、これこれつけてください、はいはい、素敵なベルトです。素敵なベルトです。おしゃれと、あとバッグの方が入荷してます、はいはい、これですね、はい、バッグ、じゃーん、じゃーん、はい、こういう、ありがとうございます。そっちですね、うん、あ、そうですね、今もう後ろ見せちゃったけど、はい、これコムデで後ろにギャルソン書いてあります、はい、合わせてコムデギャルソンですね、はい、合わせてコムデギャルソンですね。あ、なるほど、え、逆、あ、合ってますよね、合ってます、ちゃんと合ってますね。2個あったらいいですね、これも ね、 ね、はい、はい、こういう感じです。なるほど、ほー、はい、結構ぺちゃんこなんですけど、めっちゃぺちゃんこですよ、だってほら、はい、なんですけど薄いんですよ、うん、なんですけど私的にこのバッグのいいポイントは、はい、この持ち手が長い、はい、はい、長い、うん、長いのでこれ肩にかけれるんですよ、うん、あ、いいですね、そう、そうね、すごい綺麗です、そう、うん、立とうかな、立てるんですか、立てる、映ってるかな、映ってますね、うん、いいいい、うん、バランスがいい、そう、持った時のバランスがすごく綺麗、さすがですな、うん、やっぱ肩にかけれるのって大事ですよね、良いですよね、良いです、すごく楽で、 もちろんこう手に持ってもここのなんていうの、ここの本体部分はすごい縦長じゃないんで全然下にもつかないですし、うんうん、これもすごい使い勝手の、はい、持ちやすいバッグです。これも牛革ですかね、はい、これも同じです、これも牛革でございます、オールですね、ここの持ち手も革です、はい、中も、中は違います中はちゃんと布が貼ってあります、そうですね、中はちゃんと布が貼ってあります、ちゃんとあれですね、中にはポケットがあるんですね、うん、これは、はい、そう、中にちょっと見せづらいんですよね、これ見せづらいんですけど、そう、見せますか、ポケットが入ってます、うん、わかるかな、チャックがついてるポケットが入ってます、そうですね、はい、なのでなんかこう、まあ、これぐらいですかね、うん、それぐらいの大きさの、うん、やっぱ鍵だったりなんかそういう 小物系はポッケがないと、う、ね、うん、すごく便利ですね、ポッケ、はい、
いいね、これぐらいの荷物感で過ごしたいね。そうなんですよ、本当言うと理想、はい、で、あとおまけですけどおまけがおまけなんですけど、一応こういう袋がついてるので、はい、コムデギャルソンってちゃんと書いてあります。しまうときも便利ですね。はい、はい、これはこうやってちゃんと入れてしまっていただけるようになっているので、はい、ここは出るんですね。ここは出ますそれはちょっともうあのご勘弁を、はい、ご勘弁をここまでは入れれないです。ここ置いたくないしね。そう、置っちゃダメですね、はい、こういう感じで、はい、これもついてくるね。なんかもし買われた方はこれはなんか違う用途でもぜひ使ってください、はい、ご活用ができそうですね。ご活用できますこれ、うん、はい。じゃあちょっとと言いましても結構ペライんで、あの、はい、結構ぺちゃんこなんですよね。ぺちゃんこです。ぺちゃんこです。なのでちょっと荷物を入れたらどういう風になるか、はい、やって実験しますか。実験したいと思います、はい、ちなみに初めてやります、はい、そうねまだ何も入れたことないちょっと入れてみたいと思います。はい、行きましょうかね。はい、まあ、多分皆さんとりあえず、まあ、お財布はまあ、必ず皆さん持ち歩くと思うんで、まあまあ、まあ、今回ちょっと長財布で、はい、まあ、ちょっとなるべく大きめでちょっとチャレンジしてみようかなと。行ってみましょう。はい、行ってみようと思います、はい、一番大事な財布をとりあえず入れてみましょう。はい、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 何の変化も、まあ、あ、ちょっとでも膨らんだ。あ、へえ、あ、でもでもなんか綺麗綺麗。あ、あ、何の、綺麗、何の影響も出てないです。あら、綺麗ですね。綺麗ですね。財布ぐらいじゃびくともしないですね。びくともしないです、ね、ちょっとまあまあ若干厚みが出たけど、厚みが出たけど、そりゃ変なシワもなよらず。そうですね、こんな感じです。長財布を今一つ入れました。はい、はい、次何入れますか。次はじゃあ、はい、持ってってください。はい、持ってます。女子はやはり、はい、必ずポーチ持つと思うんですよ、はい、ポーチ、しょうがない、しょうがないですよね。はい、ということでポーチを用意しました入れちゃいましょう、はい、これもちゃんと中にも詰めて、はい、割と大きめのポーチをちょっと、ね、はい、用意しました。はい、ちょっと入れてみます、はい、入れてみましょう。お、あ、立体的になりましたね。立体的になりましたね。なるほど、こういう感じ。あ、でもなんかまだいけますね。いけるし、そんななんか綺麗ですね。綺麗、膨らみ方もなんか変に、うん、なんか詰まってる感がないですね。ないね。スマートに膨らんでますスマートに膨らんでます。はい、新しいワードですね、はい、ちょっと矛盾したワードですけど、あの、スマートに膨らんでます、はいこういう感じ、はいはい、え、はいはい、まだ、はい、まだありますか。まあ、これがまあでもあと携帯だったり、まあ、そうですね、まあ、最低限それぐらいだと思うんですけど、うん、あとハンカチとね、まあ、でもまあ入れたい人は入れたいじゃないですか。入れたいですね、もっと入れたいです、はい、何入れたいですか。まあ、あの、もし仕事をバリバリしてるなら、はい、やはりこう A4 サイズのものですかね。そうですよね、よく質問もね、はい、されますのでね、はい、A4 サイズもありますかと、はい、ということで、はい、A4 サイズのクリアファイルを用意しました。ペライペライサイズ感がね、これ絶対入りますよあと、なんなら雑誌、なんなら、あ、雑誌、はい、雑誌も用意しました。そうね、はい、入りますかね。どっち入れますか。どっちも入れましょうか。両方入れましょうか。じゃあ、じゃあまずクリアファイルから。クリアファイルから、まずクリアファイル A4 ですね、はい、大きさ入るかどうか、はい、はい、出ないかな。あ、あ、もう、はい、全くどこからも見えません。クリアファイルが見えないですね。綺麗、すごい綺麗に入ります。本当ですね、ぴったりぴったり、うん、まあもちろん厚みも変わりません。はい、そうですね、クリアファイルなんでね、はい、じゃあ雑誌、はい、雑誌ちょっと厚みがありますよ、これは。厚みがありますね、はい、これ入れてみますね。入れましょうかね、はい、はい、入りますか。お、入る入る。お、あ、入った、あ、入った。あ、どうですか。まあ、おー、あ、あー、ちょっとちょっと超えてきましたねさすがに超えてきました。まあ、4次元ポケットじゃないですからねこれそれ超えますよね。あ、でも雑誌もあのアンドプレミアムはぴったり入りました。そうですよぴったりです。あ、覗かないです全然。あ、うん、綺麗に入ります。まあ、でもこれだったら許容範囲ですね。許容範囲だと思う、うん、こういう感じ、はい、
タブレットとかも入りますしね。タブレットも入りますね。ということでこんな感じに今結構たくさん入ってますが、割とこのこんな感じですね、うん、こういう感じですね。なるほど、うん、はい、まあ、でも綺麗、あの綺麗ですね、うん、すっきり見えます。すっきり見えます、うん、確かに。おなんかこうすごい荷物入れてます感はないね。意外とないですね。ないですね、はい、まさか雑誌が入ってると。まさか雑誌が入ってまさかあんな大きいポーチと財布が入ってるなんて、うん、入ってるとは、ね、はい、なるほど、はい、あいいですね、スマートです、うん、スマート結構入りましたね。はい、綺麗。おありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。これ決してあの茶番じゃないです。初めて今やったんで。そうですね。はい。こんな感じでした、はい。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、でこのバッグは黒と赤の2色です。赤もいい色ですね。赤もすごい綺麗ですよ。うん、なんかこう差し色にね、うんうん、ポイントになりますね。すごく。可愛い。はい。はい、2色展開でサイズはもうワンサイズです。はい。はい、あ、金でのお値段は、はい、お値段なんですが、はい、ちょっといいお値段ではございます。そうですね、はい、そうなんかあれですね、なんか金ではなくてなんかなってきましたねはい、こちらが4万7000円はい、はい、まあ、でそれにタックスがかかってきます、ね、まあ、なんですけど、まあ、革なんでやっぱりそうね、そしてこのブランド力、そうですね、やっぱブランドとこの素材と、うん、でも物はとてもいいものだと思うので、うん、長く使えそうな、長く使えそうです、うんうん、なんかこれもすごい可愛いです、はい、シンプルな、ね、うん、格好にこれだけ持ったらもうかっこいいですもんね。なんか、はい、いいですね、うん、なんかちょっとモードな感じが、うん、する突然出てきますね、これも、ね、そうですね、持つだけで本当にそう思います、うん、かっこいいです、はい、すごい素敵、はい、ということで、はいはい、今回、ウォレットコムデギャルソンの新作が、ベルトがこの無地とこの字が入ってるものと、あとバッグ、はいはい、こちらが新しく入荷してきました。でまたこの文字書いてあるシリーズなんですけど、うちでは今こういう小さい、お、はい、これは去年ぐらいから入ってましたかね。そうですね、去年、あ、そうそう、今日そうです、もう新年だった、はい、去年、はい、去年のまた新作でこれは出ております。はい、こちらはあの前の動画でも私がいろいろとこのお財布について説明しているので、よかったら本当にこの使いやすいこのサイズのこの L 字型のお財布すごくいいので、またよかったらちょっとそっちの動画も見てみてください。新年新しいお財布をぜひ、はい、ぜひ、はいはい、では以上でございます。以上ですか、はい、はい、この商品に関しては、オンラインショップの方でもご購入いただけるので、はいはい、気になる方はぜひよかったら動画の概要欄にリンク貼ってるので、そちらの方からぜひ詳細を見ていただけたらなと思います。はい、はい、また次ウォレットコムデギャルソンは定期的にあの年に数回入ってくるんですけど、うん、次また3月にもまた入荷があります。はい、ちょっと違う、また今取り扱ってない形も新しいのが入ってくるので、お楽しみです。はい、ぜひお楽しみにまた紹介したいと思います。はい、では以上でございました。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます